好、英語でこんばんは、ハルケです。今回は CF20 連勝を達成したカスタム戦術を紹介していきたいなと思います。今週の CF で20勝できたおすすめの戦術になってます。じゃあそれでは早速紹介をしていきます。こちらのカスタム戦術に行きたいと思うんですけど、まずフォーメはですね、4213です。4213。この4213。まあ新しく、今作から追加をされたフォーメーションになってます。で、ディフェンス、守備のスタイルがバランス、幅が42、そして深さが65ということになってます。まあ、基本的にここはもう調整ということで、幅はね、まあ42ぐらいがいいと思いますし、まあ自分の中でやってて、特にサイドバックの絞りがちょっとこう、緩い時があって、サイドバックとセンターバック間の間をね、行かれてしまうっていう時が、まああったんで、そういうのがね、結構散見されるっていう方は、42より低くしてもいいと思います。40とか、まあ30代に行ってもいいと思いますし、まあ35から、45あたりかな。で、調整を、してみるのがいいと思います。自分個人はずっとこう42で、やってました。で、深さですね、65ということになってるんですけど、こちら結構まあ、自分的には使いながら調整を、して、60では、自分はね、ちょっと低かったですね。もうちょっと前に出てきてほしいっていう時が、あったんで、まあ自分個人は65でやってて、まあ65がおすすめかなと、いうふうに思いますね。まあここも調整だと思いますけど、多分65が安牌だと思います。で、オフェンスビルドアップがバランス、チャンスメイクがフォワード、ラン、幅が50、そしてペナルティアリアの侵入が7かな。で、コーナーキック、フリーキックともに2ということになってます。まあ、ビルドアップバランスはですね、特に、何かにしたっていうことではなく、そもそも最初からバランスで、まあこれが非常に普通に良かったかなというふうに思って、そこから変えてません。で、チャンスメイク、フォワード、ラン、まあダイレクトパスがね、結構こう主流かなと、今作も多いかなと思うんですけど、いまいちね、違いは分かんないんですけど、例えばフォワードランの方が、まあ選手がガッと、走ってくれたりとかはするので、まあ個人的にはこれが良かったかなというふうには思いますし、まあ明確なね、違いっていうのがね、ちょっと感じにくかったりとかは、ここら辺はするので、まあなかなか難しいんですけど、まあ個人的にはフォワードランが、一番いいのかなっていう風には思いますし、3トップいて、ワンキャムがいるので、前線の枚数は多いので、まあこういうような形でアタッキングエリアのところでいろいろ走ってくれる選手が多いっていうのは非常にフォワードラン良かったかなという風に思いますね。で、ペナルティの侵入が7で、まあここは、7でもまあ6とかでもいいかなという風には思います。自分は7でやってました。で、コーナーキック、フリーキックはまあご自身の2位のやつでいいと思います。で、そして、指示ですね。指示。まずはサイドバック。あ、キーパーかな。キーパー。キーパーは積極的なクロス対応、バランスですね。こんな感じになってます。で、サイドバックがですね、攻撃時に上がらない。両方ですね、攻撃時に上がらないだけですね。で、センターバックはデフォルトです。で、2ボランチかな。2ボランチは、パスコースを切る、攻撃時に上がらない、中央をカバー、ですね。共に同じ設定でやってました。で、そして、キャムですね。キャムは前線に張る、クロスに合わせる、です。で、そして、サイド、いきます。RW ですね。ディフェンスに戻る、裏に抜ける、クロスに合わせる。で、逆方向の LW も、一緒ですね。ディフェンスに戻る、裏に抜ける、クロスに合わせる。で、そして、中央 ST はですね、裏に抜ける前線に張るという、まあ、おのおのの指示になってます。で、こちらは、まあ、分かっていただけるかと思いますけど、まあ、CAM と、ST かな、ST と CAM 共に前線に張るということになっているので、442の、守備形態になります。サイドのハーフが、まあ、下がってきて、この二人が2トップみたいな形で442を形成、守備陣は形成することになります。でですね、まあ今作からね、新しく追加をされたフォーメーションということで、まあなかなか未知数なね、部分があると思うんですけれども、基本的にはですね、まあ選手の、まあ特性というか、サイドバックはですね、守備的な選手でも、まあ攻撃的な選手でもいいかなっていうふうには思いますね。まあどちらでもいいんですけど、ただ、どっちも攻撃的っていうのはちょっとあんまりおすすめはしないですね。例えばカンセロと、あとはまあ、デイビスとか、
っぱどっちかは守備的な方がいいかなっていうふうには思ったりはしますし、ただどっちも守備っていうのはね、自分個人はあんまりかなって思ったりするんで、一方はちょっとビルドアップもうまい、パスがうまかったりとかする選手で、もう片方は守備的な選手とかっていうのが、うん、いいんじゃないかなっていうふうに思います。結構ね、サイドバックのパスっていうのも重要に、うん、なってくるというか、非常にカンセロは自分はめちゃくちゃありがたかったんで、そういう面で、なんでそこのところも意識できるといいかなというふうに思います。でボランチ2人ですね、まあここはそんなに攻撃には上がらない、うん、2人には、なるので、別に両方守備的でもいいと思います。ただパスが上手い方がやっぱりいいですね、うん、パスの上手さ、そして守備力の高さ、うん、ここかなっていうふうには思います。でやっぱり攻撃時に上がらないっていうふうなことにはなるので、上がってはいかないですね、やっぱり、うん、なんで2人が得点した場面っていうのも20試合のうち多分0か1か2か多分そんぐらいなんで、ほぼほぼもう前のこの4人でまあ攻めるというか、そこへのパス出しっていう風な部分と守備っていうところが主に、なるので、やっぱり守備力の高さ、あとは、うん、そうですね、そのパスのうまさ、うん、そこら辺がかなり重要にはなってくるかなと思うので、自分が守備をしやすい選手、そしてパスがうまい選手を選ぶのがいいと思います。でそして続いてキャムですね、まあ、本当にフォーメーションの中央に、いる通りですね、本当こう心臓部分というか結構大事な、役割の選手だと思います。ここはねバーンズ自分は非常に助かりましたね。もちろんいろんなことができる選手の方がいいんですけど、自分が使いやすい選手の方がいいですね。結構 ST よりもねワンチャン得点取ってくれたとか、そういう説はありますし、ボールに本当に関わりに行こうとします。サイドとかにボール当ててもちゃんとなんか受けに行ったりとか、そういうことをする選手になるんで、結構ねボール触る回数っていうのは多くなるので、本当に自分が使いやすい選手が、うん、いいと思います。もちろんパスが上手かったりシュートが上手かったり前線の選手で必要なものがあればいいかなというふうに思うんですけど、まずは自分が使いやすい選手がいいと思いますね。でサイドですね、ここは本当に突破力というかスピードが必要だと思います。シュートももちろん空打てたら全然いいんですけど、まずはやっぱりスピードと、うん、突破力っていう風な部分、ドリブルの力っていうのが必要だと思いますね。ここ自分例えばソンで中央ラッシュとかしていた時はあったんですけど、やっぱね試合途中でね、ソン絶対真ん中の方がいいし、で左ラッシュにめっちゃ変えてたんで、やっぱ何試合使ってもそう思うっていうことはですね、このウイングっていう風な部分でのこうスピードとか突破力っていうのは必要だと思います。まあ損でもね全然いいし、もちろんね今週とかが強いからサイドに配置した部分もあるんですけど、それでもやっぱラッシュの方が突破できるし、スピードも単純に速いしっていうことになるんで、ここはね本当にスピードとか、突破力がある選手を置くのが一番いいと思います。うん、プレイスタイルとかでねラピッド持ってる人とかだったらよりいいです。デンベレとかレオンとかねだったらめちゃくちゃいいと思います。でそして最後 S ですね、ここももちろん中央ポジションということで、まあキャムと同様に使いやすい選手っていうのは、一番にあるんですけれども、やっぱり得点ですね、うん、得点力、あとは収める力っていうのが必要だと思います。ボールを取った、例えばセンターバックだったりとか中盤が取ったっていうようなところになると、ここワントップしかいないんで、まずはここで収めれる選手、あとはまあ落とせる選手、そういう風な選手が一番いいという風には思うので、まあ、でかい選手でも、ね、ちっちゃい選手でもいいですし、まずは時間が作れる選手かつ、うん、得点力が非常に高い選手を置くのが一番いいかなという風には思います。本当にこのフォーメーションはですね、今作から新しく追加をされたフォーメーションになっていて、自分自身ね、ちょっとこう未知数な部分は、あったんですけれども、まあ攻撃も守備もですね、まあ守備が一番びっくりしましたね。守備が本当にしやすくて、うん、こう、サイドに広がってるように見えるんですけれども、ちゃんとこう収縮してくれたりとかはしますし、ちゃんとね、ここのね、なんか4人とかで囲めたりとか、するので、まあ個人的にはかなり強い褒めかなというふうには思いましたし、まあ攻撃でもですね、やっぱりサイド、先ほど言った突破力っていうの部分でスピードがある選手だったら、ここでぐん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 加速していって、で中2人待ってたりとかするんでね、うん、なんでそういうようなところでいくと攻撃もやりやすかったかなというふうには思うので、
まあ、ちょっとこう新しい褒めで、まあ、使ったことない方の方が多分多いとは思うんですけれども、まあ、自分自身これでね20連勝を達成できたので、まあ、ぜひちょっと気になる方は使ってみてほしいなというふうには思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それではバイバイ。